配信でくしゃみする？しますよ。聞いた VC ことない。聞いたことないね。VC だけミュートしてます。聞きたい。自分の配信では出てるってこと？はい。じゃあ今鼻の穴に綿棒突っ込みましょうか。無理やってちょっとやってみますね。ヒュイゴはやりたくないけど、そういうのをやってくれる人なんですか？確かに。なんでヒュイゴはやりたくないわけ？ヒュイゴはなんか今鼻の穴に綿棒突っ込んでるから。